Whose race? Whose sexuality? What is whose gender? What is whose nationality? Will somebody tell me? だから、ケンさんとか止めさせるよね。言ったやんかなんか。ケンさんも止めさせるよね。毎回また車ずらしめるから。最後の休憩時間に出ました。こちら最後ですね、桜田酒造さんという酒蔵さん、能登にある酒蔵さんの大慶というやや甘口の純米酒になりますね。はい、はい、ありがとうございます。ご説明したようにフレンチのシェフの方とのコラボで純米酒なんですけど、結構ちょっとワインっぽいようなお味もあるので、洋食とかフレンチのお料理とも相性がいいですね。でこれ決めるか。お写真。